反応が良すぎる猫。最後はホラー。この猫ちょっと遊ぶだけでリアクションが濃い。おもちゃの刀でシュッシュ。ふざける飼い主ににゃんこも黙ってはいません。前の日に飲みすぎて朝から水がぶ飲みの飼い主。それ私のなんだけど。信じられないって顔のにゃんこ。最後は撫でてくれてた飼い主がどこかへ行っちゃったのに手の感触が残ってる。ビクッと驚いたにゃんこ。俺幽霊なんて